俳優、タレントの梅沢富美男が5日、ローソン、今年は、やばすぎ、盛りすぎチャレンジ開催記念イベントに登壇した。この日は、同じ CM に出演する、松山健一、河合里奈、王林も参加する中、梅沢は撮影での爆食によって4キロ増量した、ことを明かした。4人が、巨大化するシーンなどがある新 CM で、松山は、僕なりに 47% 増量なので演技も 47% 増量したいな、と思ったんです。でも、今見させていただくと、梅沢さんは、目からビームが出てる。それは、ずるくないですか？だいぶいろんな技術で 47% 以上のものが、出てると突っ込み、